2018年秋のソニーの新製品の発表ラッシュ、発売ラッシュで店長今てんてこまいです。ソニーショップ生は店長の片山です。本日ねご紹介をさせていただく商品はこちら、ソニーのハイルドタイプのヘッドホンになります。品番の方が Z7M2 ということで2世代目の商品になります。今ソニーのハイレゾのヘッドホンは MDR-Z1R、 これがフラグシップモデルになります。でその次、それが今回新しくなります Z7 の M2、 こちらね MDR の 1AM2、 こちらがお求めやすいモデルになるのかな。今日はこちらの Z7M2、 こちらの方を皆さんに分かりやすく説明していきます。ドライバーユニット、こちらが 70mm の HD ドライバーユニットを使っております。この 70mm っていうのは Z1R、 こちらの方も 70mm の HD ドライバーユニットが使われております。やっぱり 40mm のドライバーユニットと比べてやっぱり 70mm はやっぱり大きいですから、それだけ耳にダイナミックの音を届けられるのかなと思います。変わってくるのが、まず一番最初分かりやすく、グリルのところがねフィボナッチパターングリルということで、 Z1R からの降りてきたところになります。でアルミニウム LCP 振動板なんですけど、こちらも前回の Z7 とは変わらんのかなと思ったんですけど、振動板の真ん中のあたり、ドーム部分ですよね、これが前回の Z7 の商品と比べて大きくなってる。で大きくなったことによって、まあ、中高音、まあ、ボーカルの音とかっていうのが非常に良くなってるんだよということです。これがドライバーの変更点ですね。形状なんですけど、そんなに変わってない感じがするけど、ボディが前回のところちょっとシルバーがねついてたりしたんですけど、今回はブラック一色でね統一されてるし、なんか締まった感じがする。個人的には私はこっちの方が好きかな。ソニーのウォークマン、バランス接続ができる商品が非常に増えてきたんで、 4.4π のねバランス接続ができる付属のケーブル、 1.5m なのかな、そのケーブルが付属されております。 3m のミニステレオのプログもついております。ちょっと装着してみます。やっぱりこちらのねパッドの部分が非常に大きいんで、耳に当たるっていう感じはないです。でウレタンの方もイヤーパッドの部分もね非常に柔らかいんで、圧迫感があるっていう感じはしない。だけど装着をするとこの立体成形になってるからなんですけど、外部の音は相当遮断されます。それでやっぱりこの辺りに通気口が結構あるから、ホワイトノイズっていうかな、シャーっていうのが聞こえづらいです。すごいやっぱり大型でしょ。重さの方は 340g、 このバンドのトップのところも結構大きいんで、ヘッドホン自体の重さはそんなに感じない。ただやっぱりねこれから寒くなってくるときはいいんけど、暑い時期はやっぱりちょっと蒸れてしまいそう。前回もハウジングの、まあ、下の部分っていうのかな、そこに、通気口、まあ、音が逃げていくところの穴があったんですけど、今回は全こう周辺に全体についてます。これによって結構音漏れがあるんじゃないかなっていうのが私気になったところなんですけど、音漏れテストちょっとやってみます。ボリューム今76にしてます。マックス、マックス、これマックスですこれ通常私このくらいです。どんなですかね、漏れてます？まるっきしね音漏れがないことはないと思います。でもこんな感じ、
パッドの部分、立体成形のね、あのイヤーパッドを使ってて、ここの耳の後ろ隠れるところが出っ張りがあったりしたんですけど、今回も踏襲されてます。で、低反発のウレタンを利用しております。前回のモデルが少しちょっとウレタン柔らかくなったような気がする。実際にちょっと音楽聴いてみようと思います。当然バランス接続で DSD の音源を聴いてみます。今回視聴させていただいた曲はエミリー・グレア・バローさんのアルバムセルスソア、ジャンルのねフランス語ボーカルの音楽なんですけど、歌い始めのところとかね、こう音がこうふっと消えていくような、なんていうかな、すごい綺麗な声がね聞こえてきます。うまいこと伝わってないかな、ごめんなさいね。エイジングとかはねまだ全然終わってません。200時間ぐらいずっと音を鳴らし続けて、どの程度音が変わるのかなっていうのも楽しみではあるんですけど、今箱から出して聞いてるけど、そんなにキンキンするとか尖った音がしてるっていう感じではないんでね、聞いた瞬間から非常に柔らかい音がしてました。だけどエイジングし終わってどうこのヘッドホンが変わるかっていうのも結構楽しみではあるところです。音を忠実に再現をするっていうことにね、結構特化したヘッドホンなんではないかと思います。変な味付けがしてないっていう言えばいいのかな、そういう感じの音です。家でしっかり音楽、いい音を楽しみたいっていうお客様にとっては非常におすすめなヘッドホンになっているのかなとは思います。今日はこちらの高級ヘッドホンと言ってもいい Z7 の2代目 MDR-Z7M2、 こちらをご紹介させていただきました。これからソニーもね、ますますハイレゾのプレイヤー、ヘッドホン、スピーカーっていうのをねどんどん出してきてね、もっと商品が拡充してくるんではないかと楽しみにしております。岡山駅西口正面にありますソニーショップ清和です。ソニー商品のことでしたらね、何でも店長の片山、私に聞いてください。毎日お客様にねお答えできるように勉強しております。ぜひ当店にね遊びに来てください。今日は以上です。バイバーイ。